1時半ですけど、まだチークリンジまで行けてないですね。さっきと変わってですね、日が照ってきたんで、すぐ傘をさして、タオルをね首に巻いて上がってますけど、初めてなんで、かなりこたえます。きついですわ。もう汗がびっしょりですね。でもまだですね、こう山の中の辺の道はまだまし、影ができる。アスファルトと違って、土なんでね、道が、そんなクッションも柔らかくて、まあ雨が降ってなかったんで草も濡れてないんで、滑らないです。そういうね形でちょっと歩いてますね。まあこうやってねぐっと登って、行きます。はい、一旦切ります。